はい、今ね電気講師会場に着きました。勉強はだいぶ自分なりにはしてきたんで、落ち着いてやろうかなと思うんですけど、もう今10時過ぎたんでね、そろそろ会場入りしようと思います。じゃあこっからはね撮れないと思うんで、終わったら撮影しようと思います。今ね試験が終わりました。まあ、見直す時間もあってね、とりあえず終わったのかなと思います。まあとりあえず年末のね大行事というか、なんとか終わりました。はあ、お疲れ様でした。はい、現在ね、1月27日金曜日、12時18分。去年からね受けていた電気工事士の、資格、今日がね合格発表で、12時から一応その発表がネットであるということで、これからちょっとねちょっと見ていこうと思います。去年の24日クリスマスイブに、試験だったんですけど、まあ本当にね夜もね案外勉強して、動画もなかなか、まあそれが原因でと言っちゃあれですけど、更新もできなくなるぐらい、学科もね学科もすごい勉強してなんとか受かって実技だったんで、ちょっと一般財団法人電気技術センター令和4年度第2種電気工事士下期試験技能試験、自分の受験番号を打ち込むって感じですね。なんか大人になって試験することってあんまなかったから、すごいね緊張したし、今ね仕事の合間にコンビニで、12時になって打ってます。はい、入れました。はぁ、緊張する。はい、それではね検索。おー合格者一覧にありますというね結果で、電気工事士合格しました。よかったー、本当に。いやー、よかったっすね。とりあえず間違ってないよなこれ。よし。いやー、これ落ちてたらね本当にどうしようかなと思って、まあ本当に家族にもね、いろいろこの勉強する時間を作ってもらったりとか、まあもちろん動画も上げられなかったりとか、あとはねもう何しろ、電気工事士のね先輩の方にも、いろんなサポートしてもらって、無事にね合格することができました。まあねこっからまたいろいろなタイプの動画上げたりとか、電気工事の工具の紹介とか、そういうのもできればいいかなと思うので、また見ていただければと思います。はい、そんな感じで今回ご報告となりました。いい報告ができて本当に良かったです。ご視聴ありがとうございました。